こんにちは、ステレオカメラの相場です。今回ご覧いただいてますレンズはライカの、大変人気の高いですね、オールドレンズ。こちらはヌマロンの 35mmF3.5 というレンズになってますね。入荷すると結構すぐに売却してしまうような非常に人気の高いオールドレンズとなっておりますので、ぜひお早めにチェックをお願いいたします。ご覧の通りヌマロン 35mm ですね。 F 値が3.5、 シリアルが972179ですので、1952年ですねのドイツ製ズミクロンじゃなくてズマロン 35mm ということになりますね。マウントはもちろんバルナックライカ用のスクリューマウントですね、 L39 マウントになっております。はい、一応バルナックライカ用のこのマウントなんですけれども、こういったLM アダプターですね、こちらをご使用いただけましたら、ライカの M 型ですねの最新のデジタルカメラボディにもご使用いただけるマウントになりますね。また別のマウントアダプターをご使用いただけましたら、ソニーの α7 とかですね、そちらのシリーズにもご使用いただけるマウントとなっております。先日催事でですね、こちらのズマロン 35mm のですね、この電気型をですね、M10 モノクロームにですね、取り付けてお使いになっている方がいらっしゃってですね、すごくいい作品を撮られておられましたね。はい、ということでこちらがズマロン 35mmF3.5 スクリューマウントの電気型となります。はい、では外観から見ていきますね。ご覧いただいてます通り、今回も概ね備品ですねが入っておりますね。メニスク、擦れ当たり、へこみとかですね、落下した後歪み、摩耗などは見当たらない感じですね。ローレットの摩耗とかもあまり見当たらないんですけれども、ちょっとビデオだと見にくいかもしれないんですけれども、この面ですね、このメッキの面に多少ですね、ちょっとメッキのあれが見える感じですね。ちょっとつぶつぶとしたメッキのあれが見えるのがちょっとわかりますかね。画像の方がちょっとわかりやすいかもしれませんので、まあ画像とこの動画もなるべく細かく撮影してますので、客観的にもご確認をお願いいたします。はい。ご覧いただいている通りですね。はい。レンズはとても綺麗ですね。レンズ、この前玉にですね、この薄いブルーのシングルコーティングがかかっておりますね。前玉、後玉ともに擦れ傷、引っかき傷、コーティングの剥離、摩耗など見えない状態ですね。中玉にも曇りカビやバルサム切れなど見えない非常に綺麗な状態です。はい。だいぶ綺麗ですよね。はい。はい。チリホコリも、目視で確認できませんので、撮影にご使用いただいて全く問題ないですね。はい、何か画質に影響の出るような瑕疵は全くないと思っていただいて大丈夫です。絞りの動きもですね、ちょっとやや渋いかなという感じはしますけれども、動きに全然難がある状態ではないですね。はい、羽の痛みとか、油の乗りなどもないですね。はい、ピントのヘリコイドもこちらもですね、軽くいっぱいまで滑らかに回ってますね。はい、ちょっとやや軽いかなという気はしますけれども、はい、また動きにですね、ムラがあったりとかグリスが固着していたりとかそういうことはないですね。無限ロックもしっかりと効いております。こうガタガタもしてませんね。はい、付属品がこちらのリアキャップと、はい、フロントキャップになっております。こちらのセットでお届けいたします。はい、このまま撮影にご視聴いただいて全く問題ない状態のですね、備品のヌマロン 35mm ですけれども、念のため末永くお使いいただくために全体的な分解整備、清掃調整をご希望いただける場合はオプションからお選びいただけましたら、当社で格安で請け負わせていただきますので、ぜひご利用ください。はい、あとですね、こちらの
LM アダプターですね、レイクウォールというですねブランド名で出ております宮本製作所という会社が、製作しておりますね。国産の非常に精度のいいものですけれども、こちらもですねオプションからお選びいただけましたら、割引で、お譲りすることができますので、ぜひですねご一緒にお求めいただけましたらと思います。はい、ということで非常に人気の高いですねライカのオールドレンズゼマロン 35mmF3.5 スクリューマウントの電気型になっております。ぜひお早めにチェックしてみてください。以上です。